さん、ゆうせいさん、だゆうさん、大西くん、ハドルンさん、そう、ご本人登場しました。ナイセンちゃん。イケヨンさん、ナカユーさん、エイチパパさん、オッツー、アーさん、リョウさん、ノブーさん、ノビさん、タケさん、エンちゃん、アンバさん、エイチガイキョさん、シーヤンさん、お、メールいらっしゃいました、ありがとうございます。お世話メールですかね、ありがとう、これからよろしくお願いします。やっほー、お昼ぶりです。のりこちゃん、こんばんは。カレーうどんすごい美味しかったです。はじめまして。せいちゃん、シンディーさん、お、キックさん、全然ですよ、全然だよ。あらららら、ヘリさん、あたちさん、ひらにーさん、やっほー、やまちさん、え、スピンじゃない全然。あきたけいじょうさん、こうこうさん、るいくん、うかれんさん、うかりあんこさん、半角さん、大好きです、ムッキー、ルアラさん、ミュウミュウさん、ひこちゃん、久しぶり、ねるっちさん、こんばんさあやんです、しろさん、たくみんさん、パープレイさん、オンライン飲み会中、おお、すごい楽しそう。私オンライン飲み会したことない。なんかしたとしても電話だな。なんかオンラインで今してるか。いや、だってみんなの顔見えないもんね。オンラインってみんなの何顔見ながら話すんですよね。それしたことないな。そこそこ楽しい。へえ、したことない。してみたいな、なんかしたいな。あ、意外と難しいな。アイティさん、リンさん、ブさん、ニシさん、ブロさん、おかえりなさい、お疲れ様です。音の最大でやっと聞こえる。え、そんなに小さい。ヒーローさん、見に来れた。お父さん、なるみさん、マスオさん、はじめはじめまして。進みました、あ、終わったよ、1個1つ完成しましたよ、ありがとうございます、おかげさまで。 TO さん、ナオキさん、ムキムキ、もう一回来たぜ。ミチーデさん、カリさん、アレックスさん、ジェンティンさん、おすずさん、お、久々にちゃんと見れる。今日花粉いっぱいあるの、まだ仕事終わらない、残業だ。ゆうきさん、あらららら、りえちゃん、やっほー、たたしんさん、あ、かねちさん、ありがとうございます、鍵かっこまで。かねいしさん、かいとさん、かいとまんじさん。へー、お酒は飲まない。ジュースでいいかな。なべさん、ね、高崎綾子でなんかしてみたいな。みんなはどうぞ、私の顔見ながらでも。したいんだけどな、する。何、誘われてるの、私はこれは誘われてるの。大好きサイズキュン。お、ミシ、ミシさん、ありがとうございます。素朴な感じ、なんか今日目薄めやったし、もしかして結構ね、ラメ入れてるんよね、見えるかな、ラメ入れてるけどあんま見えないね、なんか確かにオンライン飲み会というかテレビ電話だね。
そっか、私別に飲まなかったらただのビデオ通話か、そうだね、オンラインディナー会というかそんな感じ。たなちゅうさん、やっほー。え、みんな私とオンライン飲み会とかしたいの？だって私から見えますよ顔が、もしするとしたら。あー、なんか分かってる人たちじゃないとちょっとずれる。確かに、なるほど、なるほどね。そうなの、女の目からしたの、楽しそう。そうよ、あ、ありがとう、いっぱい完成をね。神谷さん、熊葉さん、サヤンカレーうどんめっちゃ美味しかったよ。なんか作るのにね、カレーを作るのに2時間ぐらいかかったので、可愛すぎる、ありがとう。神谷餃子さん、ミリーさん、ちょっと笑っちゃった。向き53、ありがとう。ヒラッティさんとエンちゃん、お疲れ様です。シゲさん、そう、思いつかに忘れないようにね、みさんが。こんにちは。え、39で可愛くなった、本当に。小太郎さん、そう、実は私お酒飲めるんですよね、実はっていうか、バンドの練習したの。おしゅささん、ケロッタさん、53ありがとう。ハロハロー、お、53ありがとう。イケヨンさん、ラトロンさん、キミさん、セプクさん、なんか今日は最前列ですね。あ、4人ぐらいがちょうどいいの、そっか、ん、4人以上やったらちょっと見にくいのかな。いや、私主語じゃない、全然。主語じゃない、もう全然、あのカルピスがいい。え、嘘、事務所内にサヤの声響いてるの大丈夫？マイは飲んでるのね。ラメラメです、みさきちゃん、寝すぎてる、やったよかった。もうサーヤン美人、友達いないの。私も友達でも別にいないです、少ない方がいい、いいや。そう、まぶたにキラキラ、豚キムチなう。え、したいの？したいんや。え、でも私から見えるんですよ、でも顔が。いやいや、なんで顔にサーヤンの顔、どういうこと？顔にサーヤンの顔。コスプレするの？オンライン握手とかできたらいいね、オンライン握手とか。マッタさん、こんばんはね。パピオンさん、イヤホン、そう、すでに顔は見てる方はね。スノーで加工するの。私もしようと。最後、お酒飲まないですね、もう絶対に飲まなければいけない場に立たないと飲まないですね。オンライン豚キムチ&パンチ会。いいね、豚キムチとパンチ。カレーパスタとかあるの？直ちさん、こんばんは。なるほど、なるほど、切って家へ行けん、時間遅くまでやっちゃうこと、そういうことか。あ、今飲んどるん、半分オンライン飲み会だねってことは。女子会したいね、なんかサーヤン推しの女の子を集めて。女子会ミック
私注意ついてる。お、よかった沼津さん癒しの時間終わっとるレッドアイって何？私ごめんね、本当にね、同じ顔文字してるやん何でしょう。みほちゃん、こんばんは。私本当にね、ごめんなさい、お酒全然無知です。もうなんかピーチのソーダがあったら嬉しいなって思うぐらい、ピーチ系があったらいいなって思って。サヤン21ですよ、ちゃんと大丈夫ですよ、これはこの話しても大丈夫よ実は飲める。ご嬢さんありがとう、美味いです。あ、カルピスサワーでも別にもうカルピスソーダでいいんだよなえ、なんでお酒飲むの？違う違う、お酒飲むのっていうか、なんだろう、美味しいんだよね、多分慣れれば美味しいんだよね、そりゃそうだよ。いや、そう、オンラインカルピス会したいやっぱ居酒屋とかはね、カルピスが一番合うと思う。私は美味しくない顔に書いてあるの。私お、ハマディさんありがとうございます。おお、アバター、これ私のこのみかん猫ちゃんに似てる、みかん猫だ。 MJ さん知らこんばんは。ウォッカ、おお、飲みながら見てる、いいねいいねほろ酔い、私もうほろ酔いなんか半分飲んだら多分もう赤くなると思う。前が友達になってくれる。お、毎日やってるの？オンライン。そうちゃん21です。あやかちゃん初めましたかな、一回見たことある。いや、あるあるある、昨日か一昨日か。時給800円さん、カレー焼きそば食べたの？今日は腹筋してないのみんなずるい、さやの顔ばっかなの。なるほど、例のブラガンつきますか分かんなくなるね。ガッチャン、なんかありますよね、そういうなんか場がありますよね。絶対に飲まないといけないというか、乾杯みたいなしないといけない場あります。晩酌してたの。こんばんは、こいちゃん、インディアンパスタ、せいちゃんありがとう、星にシュート50高おさやか、好き好き大好き、愛してます。まあ結局は握手会で顔見えるんですけどね。え、でもする、でもさ2人で話すんですよもはや握手会ですね、そうなったら。なんかなんだろうね、抽選で抽選でなんか6人ぐらいでしてみたいですね。耳を見に来たのなんで桃のお酒あったら絶対に良いね。こんばんちゃー、釣れちゃうの、なんでハウチムさん、お、最初の男の子集めて男子会しようだからの意外ねえ、チヨさんまだ質問、もう本物ですよ私は。ご嬢さんありがとう、ととのさん楽しそうよね。ね、顔文字、神さんありがとう、神ヨーザさん
紅茶の酒もあるの？え、そんなあるの？それは飲んでみたいかも。果肉入りのピーチサワーめっちゃ美味しそう。それは飲んでみたい。そう、美味しいよね、みほちゃん。ピーチ系の果汁めっちゃ入ってるのね。いいね。そうですよ、私大丈夫ですよ、大丈夫ですよ。ティンディーは飲んで全然大丈夫ですよ。お酒飲んだらより可愛く見える。そっか、なんか何、テンションが上がってくるのか。進める軍団なら森田。進める軍団。うん、なるほど、美味しいとかじゃないよね、楽しさを求めるんだよ。そうだよね。お、コーラ一択じゃろ。お、いらっしゃいました。同じソフトドリンク推し。西さん、お、カルピスしか、お、結構いらっしゃる、もしかしてソフトドリンク派。こんばんさよん。あ、もう飲み会が花金ですね。そういえば今日はやけんね、もうオンラインしないとね。お酒飲みませんか、福安さん。なんでや。デレデレになっちゃう。そうなんや。配信でしようかな。あ、配信でしようかな。てかもうもはや私も思ってる、今このグレープソーダを持ってるよ。ちゃんとこれはジュースですよ。全然前のテンションにについていこうと してるかな。わかんない。梅酒、ホロウェイはジュース、ジュース、ジュース。そうだ、今日9時からねディズニーお姫様がありますね。録画しました。え、で、スインティーバンドされたし、頭にネクタイ巻きません。大丈夫です。コウゴさん弱い。え、オンライン会したの、サヤの顔で。今日もハッピーですか。いつかの少年さん、マッタさん、こんばんは。なんか頭がついてる。マッタ顔しゅん、ひにゃにゃ。そう、なんか私乾杯のなんか温度わからん、なんかするんですよね。みんな掛け声があるんでしょう。まったくわからん。ゆきさん50単押し完了、ありがとう。でも仕事戻っちゃう。いやー、すごいな、みんな詳しいな。3って何。なんかおしゃれそう。今日も可愛いよ、ありがとう。そう、私目の前行ったら倒れる、本当に。え、6人 M3 ぐらいやったら確かに10人なんか10人やと、なんかみんなが一斉に話すかなと思って、6人ぐらい。いや、予想っていうか妄想だけど、すごい妄想ですよこれは。お、え、誕生日なんだ、おめでとうございます。マッタさん、いつもありがとう。ハッピーバースデーディアマッタ、カオシュン、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとう。今日もいい日になりますように。さや家族会議楽しそうよ。なんかしないの、そういうの。しないのですかね。え、カメさんありがとう、めっちゃ言ってくれるよ。紅茶のお酒めっちゃ美味しそう。イシバイラン、
ピーチヨーグルトサワー、なんかめっちゃ女の子っぽいね。みさきちゃん、ピーチティーサワー美味しそう。仲良くと飲むお酒は最高だって。ビールしか飲まないの？カルピスウォーター美味しいよね。ねえ、ミックスジュースってあれ本当にあるの？あ、コーラは糖分あるからウーロン茶。ウーロン茶も美味しいですよね。あ、もう毎日が花金なんだ。乾杯だ。僕は年齢確認されたことはないですね。ただなんかその家族とそういう居酒屋とか行った時に、あの私がに話しかけてくれて、あの、そうそう、部活何してるのって言われたんですよ。でお父さんが、いやいやもう社会人ですよみたいな。そしたら嘘みたいな。嘘、中学生じゃないのみたいな言われたんよ。女優ライター買うの？まあ私は全然そういう、絶対にそういう、なんの、なんかもうジュースがいい。ブラックコーヒーですか？かっこいい。重油。最近私は炭酸水を買って、なんかいろいろなフルーツジュースに混ぜたいなと思ってる。本当に滑舌崩壊しますね私。自分ではもうだけど、もうね、もう生まれた時からこんなんだから、もう自分で言って自分で流してるもん。完全高橋さやこしになっちゃった。顔文字かわいいね。えへへへへへへ、かわいいな。なんでコメント自粛、コメント自粛なんで、なになに、めっちゃ強そう。一シート 50DD 完了しました。ノブさんありがとう。ま、10人取るですね。洒落てる。サヤーン。サヤンじゃないんだね。サヤーンなんだね。あ、5人じゃむずい。じゃあもう4人。どんどんさやまっていくよ。お、イケボやん、うっかんこさん。ともろうさん、ありがとうございます。確かにさや家族、さや家族会議やったらみんなさやかわいい言ってくれるかな。でもお、親御さんに遭遇。おお、はるぼうさんこんにちは。こんばんはか。ジャスミンチューハイ。お食事会はね、私食事はね、あの食事するか喋るかしかできんくて、ちょっと時間かかっちゃうよね。私お酒もう一回、また私はまだちょっとお子ちゃまなんですかね。三ツ矢サイダー美味しい。ピーチウーロン。お、ありがとうございます。こちらこそ。確かにパンチパンチをサワーにしたら美味しそうですよね。あ、スクリュードライバー聞いたことあるよ。みかんのお酒なのそれ、知らんかった。オレンジ入ってないな名前に。そうだよ。あ、おしさんシュートコーチカルプス、ありがとう。まいせんちゃん、その人分かってんだって。
でもそこ家族でよく行くんですけど、そこはね、私が生まれた時からずっと行ってて、もう何昔からの付き合いみたいな感じだったのに、中学生でもやったり そうですね 11歳ってそう、もう垂れてますよって言ってました。めっちゃびっくりした顔。お、あやまるちゃんも？やっぱり女の子だ、あやまるちゃん。仲間？失敗談いっぱいあると思う、多分。なんでもある。まぜまぜ。お、オッキーさんありがとうございます。炭酸水にレモン染みると美味しいの？いやー、レモンウォーター作りたいな。アイス乗っけてフロートにするの？美味しそう。私それしてみたいな。それでアフォガード作りたいな。え、そうなの？三拍子認定？そう、たくさんあるよね。フルーツ酢、なんか酢っていいみたいね。レモン酢、え、ゆきさん、こんばんは。どうしたの？長居できないのね。ランさん、こんばんは。かわいい子ちゃん。サイン、褒めちぎりかになるのかな？大西君、ありがとう。星投げ3周と、50歳、ありがとう。お酒飲むより食べる派ですね。みかんのお酒美味しそうね。みかんジュース飲みたいな。何、どういうこと？いや、私はお酒飲みませんよ 飲みません、私は。大丈夫です。この滑舌悪いのはもともとなんで、それは分かってください。別にいきなりテンションおかしくなったとしても、それは全然自分の性格なんで、それは分かってください。店長さん、お疲れ様です ずっと中学生だったので ボケ、いや、あの顔がボケてないけど 人気ですね、店員さん。確かにスクールソリもあっても絶対必殺技ですよね。なんかこんばんは、ウィルキンソン。え、濃縮レモン果汁とかあるの？そう、私なんか聞きたいことがあったよね、みんなに。なんかアフォガード美味しいよね。あ、なんかウォッカって、なんかそういう人いましたよね、お母さんって。今どこだ？結構行ってるかな。川崎橋だよ。なんか手が折れちゃった。あ、待って、ガリガリ君とレモンサーバーなのに、ガリガリ君をザクザクにするってこと？なんかそこ美味しそうな予感がする。千代さん、毎日フルーツ酢飲んでる。こんばんは、しんすけさん。お、イビスさん、めっちゃ奇遇、なんかめっちゃ奇遇なこと起きない？先週からレモンウォーター作って飲んでます。すごい。調べちゃった、アフォガード。なんかね、こんな風に熱くなってきたらアフォガードが
なんかメニューに加わるカフェありますよね。本当に美味しい。ハバガードだったらなんかちょっとお腹がたまるぐらいだし、すごい良い。お、えんちゃんありがとう。今月火災メールいただきました。ありがとうね。よろしくお願いします。これから。そう、七鍋しようと。ちょっと話しすぎちゃった。そう、本当にないから、それは本当に本当に分かってくださいね。本当に本当に。ゼロパーセント。ゆこちゃん 100%。 そう、私もちょっとね、いや、ゼロ番が 100% と思ってた。言われるまで気づかなかった。何でも聞いて。そうなんだ。ガリガリ君、あ、待って、アフォガードってあんまりあれ、幅広く知られてないのかな。あ、そうなんだ。え、じゃあそっち買った方がいいのかな。レモン買うのか、そっちで濃縮レモン買うのか。ピさん。ここでお酒の知識を知るっていう。ひでぼうさん、ありがとうございます。あ、そうそうそう、コナンだ。コナンさんですね。ウォッカさんは、ウォッカとジルか。ウォッカさんとジルさんでした。あ、ジルやったっけ。あ、ジンさん、ジンさん。ジンさんですね。あ、知ってる？いや、本当に、いや別に20かなってことは別に分かってほしいってわけでもないですね。シリーとかあるの？ワイワーなの？え、サイアン好きでね、最近はあのザクザクコーンフレークみたいなの食べてるよ、朝は。あとね、ピーチティー飲んでるよ、毎日。そうだね、9時からしようかな。私がネームつくのは何にしようかな。何にしよう。何があるのか。黒の組織だったら、私がもしもし私が黒の組織やったらさ、なんてお名前と思う。かわいい、リコちゃん。ルアラさん、大丈夫ですか。しののめさん、ビューティフルか。そう、コメント思いつかない、思いつきませんか、ひょっとさん。コーンフレーク、え、あれコーンフレークなのかな。私もしかしてまた間違えてるかな。え、あれですよ、あのコーンフレークじゃない、何あれ、ザクザクなやつ、なんかいっぱい入ってるやつです。ですよ。何、タコ。ね、あ、カルピスにしようかな。ピーチ姫。あ、マメティッシュ、あら、お疲れんこんです。期日出勤決まってしまったの。つらみやそれ。あ、それです。です。ね、シリー、でもシリーって可愛いですね。そうです。です。そうそう、乾燥したフルーツ、なんだあれ、ドライフルーツか。
を食べてます。でそれが最近本当に味が好みすぎたことが分かって、ちょっとでも調べてみたらなんかそういうのって糖質がちょっと結構あるみたいで、だけん糖質がない方がいいとあったけん、じゃあ糖質何にしようと思ってめっちゃ大容量買ったけどさ、ちょっと私の大好きな甘いのが甘い方がいいというか糖質があった方がいいのかな。え、ヘイシーに感動したで、そう実は脂質がめっちゃ多いって、やけんもう普通のノーマルのやつを、私の大好きなノーマルのやつを買って、それ半分オフ半分でちょっと実質ちょっとオフみたいなしてます。あシェリーで、おかもさんお寿司かさらになっちゃった。めっちゃ美味しいジュースですよ。グレープソーダです。そう味がちょっと薄くなっちゃうんだよな。え、ヒカルンさんありがとうございます。そうなんですか、嬉しい。猫ちゃんだ、よろしくお願いします。サーヤンです。嘘、好きすぎて迫害してた本当に。で結構賞味期限結構ありますよね、持つもんね。そうそう、なんかそれお母さんも言ってた、もう少なめのを買って買いなさいって。あ、今日も可愛いな、毎日ありがとう。そうだす、サヤンはなんか炭酸は夏は好き、なんか炭酸飲みたくなる時がある。ピザ食べた時とかは炭酸飲みたいし、そんな感じかな。揚げ物とか食べた時は絶対炭酸飲みたい、チキンとか。そうそう、5月からもよろしくお願いします。皆さん再家族再やんですね。そう、部活終わった時とかね飲みたくなるよね、炭酸。全然美味しさ違うよね、普通に飲んだのと。あ、チョコリンクは絶対私全部はめますね。そう、炭酸飲んだらお腹が膨らみますよね。ね、そう、まあそれがいいんだけど。そう、5月だから、まあでもねずっとねもうね楽しい、え、嬉しい。と、そう、ハンバーガーは絶対炭酸です。お疲れ様。そう、お風呂上がり飲みたくなるよね。お風呂上がりはなんか本当にお風呂にめっちゃなんだっけ使ったら絶対に飲みたい、ゆずレモンサイダーをすごい飲みたい。よろしくお願いします。お、サイヤン近いしか飲みた。そう、5月以降もねよろサイヤンです。なん、いや炭酸飲んだんです、なんて言うかな、なんも言わない家族おひさかね。そうだ、炭酸風呂っていいんですね。なんか時々ありますよね、温泉に。ひでりんこさん、もう雨取ろうかな今なら間に合うね。そうだね、アヤパミン、アメリカンですか、私走
真止まっちゃった。そう、ハンバーガーコーラっていうイメージがすごい強い。あ、かなちゃんありがとう、よろしくね。これから対戦よろしくお願いします。言わんのかい。そうです、何も言いまへん。カルピスはいやいやずっと好きですよ。あーうまいって言うとグレープサイダー、一ケースもすごい、なんかもう自分に噛み締めますね、心の中に。多分人がいたらプーって言うと思う。あ、なるみさんありがとう、嬉しいな。メールくんの嬉しい。あ、そうだったんだ、カズ。よろしくね。毎日聞いてる対戦。よろしくお願いします。にやけちゃうの？にやけちゃう。絶対私プーって言う。暑い時はスイカを食べたい。そんな冷蔵庫あるんだ、すごい、めっちゃいいね、なんか憧れれますね。プー、え、初めて見た、言いますよプーって。なんかフーよりプーの方がなんかプープーって感じするね。34位です今。プーやん、プーやんだね。プープクプーですな。モアメサイヤンらしい。なんか、え、そうだ、モアメって私どうですか、一般人と違いますかね、一般の、一般人っていうか一般のなんか人と違いますか、なんかおかしいですかね文章。プハーは言わ、それは言わないの。プーやん。違う、私のちょっと表現の仕方がおかしいんですけど、なんか私っていやおかしいのかなと思って。違う違う、なんかなんだろう、言葉遣いとかどうですか。そうなんだ、そうなんだ。なんか私はすごい自分的にはメールはなんかちょっと内容ちょっと薄いなって思っちゃうんですけど。合わせていくスタイルですか。片弁かわいい。そうなんだ、ショールームとは見せる一面とは違うって。変化ミスしてる私、時々なんか違うよね。そんなねヘイジさんプーになっちゃう。本当写真可愛い。お、大地さん今日から撮ってくれたの読んでてふわっとする。そうね、メールなんか方言使っちゃう。嬉しいです、よかった。お、松さん久しぶりです。そっかそっか、誤字が少ない私は。数もちょうどいいか。お、許して嬉しい。そうなんだ、濃すぎる、よかった。そう、メールではね
それはやっぱりお世話メールを取っていてしかわからない秘密がいろいろありますね。お世話メールってお試し取ったことある？でも読み応えあるか。え、嬉しい。変換ミス多い私。もしかして自分で気づかんけど内容濃いえ、やったやった。そうだね、知らんかった。変換ミスあるのか。覚えてるよ。私はシゲメールはまだ取ってますね。お、いつもうまくと言いますか。メールで沼に引き回されるそうそう、毎月ねメールの一番最初のメールを変えようと思って、テーマを。なりこちゃん一緒のとこいる。今日はどうしようかな。まあなんとなくしようかな。よし、室内部しようかな。そう、抑えめるって意味のよ、あれ実は。プー、全面プー。そうだよね。いやいや、言わないでヒデさん、それ言わないで本当に恥ずかしい。そう、最近朝のメール早いですよね。いつもなんか寝坊式の頃はお昼になんかおはさやんとか言ってましたね。あ、ずっとおしさいめって寝てたおしさいメールなんだよ、実は。たかおさやかのたかおおさやです。ラブサーヤン。もう仕事の合間に来る前に持ち寄せてますって、嬉しいですね。全然、じゃあ9時からします。寝坊しかされます。そう、おさやめるですよ最初ね。あははは、ひねりんごさんみんなのなんか感想がいいので早速撮りました。ありがとうございます。わざわざ。私は猫になりたいですね。一日だけ動物になるとしたら絶対猫かな。そうです。え、みんなおしさやめると思ってた、もしかして。おしさやめるなんですそうなんだ。あ、こっちさん、ありがとう、まかおにさん。あら、みんなおしさやめると思ってたんだ。そうなのか。はあ、はあ、そうだね、じゃあ9時の34秒からお願いします。9時00分34秒からお願いします。そうそう、打つときはお下やめるなんですよね。そうなんだよ、お下やめるだったの。そうだね、最近口に出して言ってなかったもんな、なんとなく。しかも私なんかなんだっけ、滑舌が悪いから分かんない。そうです、全然でも どっちでもいいかな。良い感じですね。そういえばなんかね、マリンが出ましたね、衣装ガチャがマリン衣装になった。春日井さん、
あ、自主登録してくれるの？私自主登録しなかったな、自分で。私のメールは多いというか内容にこだわってます。そう、マリン衣装だね。マリン衣装って言うんだね。髪の毛結んでます。マリン衣装はお披露目公演で着た衣装です。もうゲットした？お奉行さんすごい早いね。そうだよね、結構大事か、押さえめても。パンチスタンプ、え、あれは横の顔はタコですよ。 S でしょ。なるほど、前に使うべきかアイコン使うべきか。うん、どうなんだろう、アイコンさ結構厳しいもんね。うんよね。ね、なんかみんなメイちゃんにハマっとるの。メイドサツケにハマってるんか。そうそう、今日かとっても別に月末とってもお値段一緒。そうですね、流しそうめんしたいの、せっかくで。そうだ、パセリのアイコン持ってるんだよな。そう、魔物アイコンガチャ。え、嘘、サヤカにサイアンゴ使ってるの。え、サヤカに私のこと好きなのどう見たらいいんだろう。サヤカに、原田さやかですね。どこ、これ、お、いました、原田さやか。ほんとだ、サーヤン使ってるやん、アイコン。なんでサーヤン当たったのかこれちゃんアイコンに愛着持って湧いちゃった。え、さやかりんがする、さやのさ、キャッチフレーズ何？なんかしてるの？さやかりん、あ、それかそれか、あの、Tシャツだっけ？ Tシャツが当たったんだっけ。え、三つ目はね、餅じゃない、あれはタコですちょっと餅に見えるね、確かに。え、もうガチャ恐怖症になりました。もうさやの役欲しい。でもチーレさんすごい好きかも。あ、もう何、もうさやかだから同じだけ、もうさあやん、何、もう自分何ってこと、そういうこと、ま、間違ってはないよね多分。めっちゃ言うやん、押すしかないやん。しかもサイヤンって言ってるの、サイカリンが。間違ってるかもしれんサイカリン、もしかして間違ってるかもしれん。もしかしてサイリウム手に入れました。お、もうすぐ始まっちゃうね。シャーヤンって、もういろんなメンバーで好きるアイコン可愛すぎてやばい。
あ、さやか塾の時からいつも言って聞いてるんだ。そうなんだ。私いつもさやかにねフォローしてるけん時々見るんやけどね、可愛いなと思ってる。本当に可愛いよね。なんか癒されます。あんちゃんは配信でさや連呼してる。まるまるって何？まるまる。コメントは大丈夫ですよ。私は全然。わい、かわいい。さやかに癒されます。配信。なんかいつもなんとか何かなんとかかりんって言ってますね常に。今日は何何かりんですみたいな。なんて言ったかな、なんか昨日は遅めの時間にしよったけん今日は遅かりんですって言うた。さっきもしよってなんて言ったかな、今日はなんとかかりんですって言うた。なんか黒かりんって言った。黒い服着てる時は黒かりんって言って、あ、え、すごい、いくごちゃんいい。なのにさあやんどこ、年下の優しい女の子。そうだね。あ、チャイナカリンも、あ、ポニカリンもね、もう全部やん。カリン様、そう、そこにすべて。そうだね。あんちゃん何か言った後にサーヤンっていうの、あ、いつもみんなにサーヤンっていうの、あんちゃん。え、あ、なるほど、さやかの配信癒されるけどさやの配信はマイナスイオン。そうなの、時差かりんとかあるんだ。やっぱもう少しですね。自分ってあんなことに、私はもう準備してます1分前から。名前どうしよう、ちょっと変えようかな。何でしょう、よし、え、忘れてた。つまりまする。お、これはいいんじゃない。こんにちは。すごい、サイヤ面白い。嬉しいな。やったー。取れたら取るぞ。ビーム、ビーム。ビーム、ビーム、ビーム。ビーム。ビーム。待って、挟んだらさキャンセルされるよね。弾かれちゃった。みんな弾かれちゃった。悲しい。ここで私はこれを出す。これが高尾さやかです。忖度よろしく。
ダメだそう。損とかよろしくやのダメだそうって言われてる。ビーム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 みんなエラーかかりました。ビーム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 、あ、いいな。くらえ、トンネルだ。みんな入りにくくなってる。はじかれラプンツェルに気を取られちゃった。はじかれちゃった。やった、ゲットしたよ。おっとっとっと、ちょっとやばいことになってしまった。やった、ゲットしたよ、2個。おっとっと、これ絶対負けるな。お、そんなことないかな。そこの声多めやん、私。ニコちゃん、ありがとう、見てくれて。お、ルアラさん、そう、2つ取った。すごい、みんなどうやってしてるの。ボックスなしだった。パンチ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 、あららら、一途なそうさんが、一途なそうさんが、お、お忘れしちゃった。あ、絶対小原さん勝つやつだ、勝ち。なんで、ビームありがとう、忖度してくれようとしてくれました、ルアラさん。お、やったよ。お、やった、おしめイベントポイント4000ポイントも獲得しました。あとコイン20枚。ルアラさんとヒデのヒデさんとリョウさん、ありがとうございました。え、なになに、あ、私はベッドしてない。大半の方が恥かいちゃった。あ、負けに勝った。いい、勝って勝って。ありがとうね。優しい。じゃあ、5分にしようかな。5分34秒で。お願いします。そう、また一発、5分34秒でお願いします。おいしい、日がぶりしまする。お、ここはすごく良い。やっほー、やったー、みんなさあやんだ。お、さやのマリンだ、すごいすごい。UR 持ってる方もいる。ビーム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 、ヤッホーヤッホー。トレジャーがとんでもないところにいるんだけど、絶対に無理です。こんにちは、こんにちは。まあ、けんけん
し忘れちゃった。え、待って待って、私これ無理だ。ダイヤの5お願いします。なんで、うーん、バーズ泣き泣き、ビーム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 、ちょっと言うのが遅かったか。おー、すごい、みんなめっちゃ急に、めっちゃ早い、みんなめっちゃ早いみんなめっちゃ早い。キャロットさん、せいちゃん、エリオさん、ありがとうございました。上田さんかな。いやー楽しいな。楽しいですね。初めてだった。すごい。広告か。すごい、これ広告見ちゃうな。じゃあ次はどうしよう。9分にしよう。9分34秒で。みんな強い。石の高さが消えた。あー、あれですね、なんだっけ、バーストね。そう、さくちゃん、ヤッホーヤッホーってね言いに行きます。次は誰と当たるかな。ね、すいません、再生しちゃった。バツバツ。角度変わってた。お、ここはすごくいい線。おお、え、おい、おい、え、嘘、なんか私タイミング間違ってる？連続連続、ありがとう。すごい。しきしきシャイアンパイス、ここです。でも嬉しいですね、シャイアン推しといっぱい。どうしよう、ここで。なぬ、待って、スペードとクローバー間違えちゃった。あ、よかったよかった。タイミング合いすぎ。え、何ダメな人、何が、カオスやからここよく。高さ誰かは5億。5億って高さ誰か。え、いいな。なくなった、トレジャーが。やばいやばい、これはちょっとやばい展開になってきた。
とおっとおっとえこれやばい展開ですね。ビームビームパンチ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 おでもハートのちょいていておすすさん、りょうさん、いりえりょうさんありがとうございました。聞いてる？楽しいな。うん。おおお、充電しなかったし。充電しないと。なんだ。次は15分34秒で。おいしい。なんでこんなに炭酸ジュースって飲めたくなるんや。充電大事です。1534でお願いします。高尾さんがちょっとね違ったかもしれん時間。ちょっと早いよね。私15分34秒って言った。いや合ってる合ってる合ってた合ってた。いや合ってる合ってる。あ、完璧にタイミング覚えた。これは大丈夫です。完璧に覚えましたタイミングを。タイムイズ。来たほらほらほら全員再家族でございます。やっほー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 来ない。やったートレジャービーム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 。おいしい。私の必殺技サイリウム。みんなみんなサイリウムです。やっほースイリウム攻撃、集中力がなくなるぞ。
いいな。え、待って、あれ私自分持ってる、あ、持ってるか、自分が持ってるのか泣いてる。それじゃなくなりました。タマさん早、タマさんめっちゃ早舐めちゃった。あ、これ絶対負けられたし、今思った、とっさにカードが多すぎる。ほら、タクは最後が絶対負けるぞ。あ、でも逆にいいかもしれんよ。逆にこれをいい方に使ったらいいかもしれんよね。あ、やっぱり一つ対戦の仕方を覚えました。これは手札が残りすぎても逆にいいんだ。あ、コイン20枚でした。セイジさん、タマさん、エビスさん、ありがとうございました。ずらされたずらされた。ありがとうございました。そういうことか、なるほど、一つまた学びました。そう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 、手札逆に登りすぎても逆に勝てるんやって今思った。だってジョーカーも多分みんな切ってるし。そう、足をさすがですね、せいじさん。4000ポイントもらえたありがとう。なるほど、バランスが大事。そうだよね、何も考えてなかったけど最後にちょっと思っちゃった。じゃあ20分34秒にしようと。忖度しなさいよなるほど、そういう意識もいるよね。ちょっとそこで変えていかないといけないですね。そう、トンネルもあるもんね。4444ですか。まなぶさん、ありがとうございます。かっこハート。さや家族は忖度はなしですね。私がもう勝ってって言ってるんで。こんにちは、こんばんは。よし、これは大丈夫だぞ。これは来たぞ。おお、一人違うかな、一人違うけど、ヤッホー、サイアンパラダイス2名。お、もしかしたら私の配信見てくれてるのかな。ビーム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 。お、好きな人してくれてる、見てくれてる。だったらちょっと気兼ねなくスタンプをたくさん送れます。取れじゃ取れん。
取れじゃ誰も取れず今まで取れじゃ誰も取ってない取れた。どうしよう、なんか良いところがないぞ。もうでもここしてしまったらあれやしなって思ったりして。おすごい、どうしよう、勝ってる気がしない。すごい、お来た、私の勝ち、勝ち、何、勝ち札。これは勝てるか。おお、勝たせてくれた。ビームビーム、ビームビーム、ジョーカー引き、ジョーカー寄せで。くまさん、あーさん、しんじさん、ありがとうございました。よ、ありがとうございます嬉しい。メンバーいっぱいやってる、やばーい大体いい。じゃあもうあと2回します。あと1個しかない、全然でも。30じゃない26分で、26分34秒でお願いします。当たりたいね。26にする、2634で。タイミングは絶対に大丈夫。満足なの？まあ、いいよくなっちゃった。タイミング覚え中。ハート回復するの？タイミング合ってる？時計の方はこれだから、よいしょ、これは大丈夫です。向き、電波時計です、私は。あ、お疲れ様です。良いやない、ここ、やっほー、こんにちは、こんにちは、こんばんは。ビームビームビーム、
足らない。わしょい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 、お、わしょいわしょい、おっきい。カレーがいいよ、ご飯。みんな大好きカレー。おっと、ジョーカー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 。キュウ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 。赤と黄色、赤と黄色。お、やったねー。サイリウム、サイリウム。え、なんで？すごい。なんですって？どうしよう。こっちにしよっと。やっほー。え、カレー苦手なのか。カレーうどん。ここの声で何倍です。ありがたかおー。え、すごー、3個全部もらってるやん。え、いつの間にこの、なんだっけ、スペードがトンネルになってた。知らんかった。磯丸さん、前菜おっしゃった、持ち逃げされた。持ち逃げ。当たらない向き。こんばんは、サイン好き、ありがとう。あれだ、まだね、数回しかしてないけん。高尾沙羅が勝つ確率は 30% です。おハハハ、勝っちゃった。だからどこコイン10個つらい。みゆみゆさん、桜大仙さん、ゴロさん、ありがとうございました。お、別にです。お、ありがとうございました。こちらこそありがとう。いやー楽しいですね。着々と順位上げております。高尾さやか、じゃあと1回で終わりまする。3134でお願いします。めっちゃグッドタイミング、ヤッホーです。なんですって。高尾さやか推しですか。高尾さ
最悪星ですか。パンチしとこう。あ、好きな人ですか。パンチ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 。やっほー、高尾最悪星なのかい。もう和樹さん再家族ついてる。本当赤と黄色の子。本当すごい人いる。お、やったー。トレジャーゲット。パンチされたい。からの忖度うどん。いい。トレジャー来い。トレジャー来い。パンチパンチ。パンチパンチ。あまりにも好きすぎて。お、たっちゃんのりこじさんだ。つらみーちゃん。パンチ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 。ビーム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 。お、大丈夫かな。落ちちゃったかな通信。みずちゃんありがとう。通信落ちちゃったかな。大丈夫かな。あー、トレジャー取ったね。ねえ、ほんとにすごいぞ。え、やったやったー、1位だー、1位です。やったねー。お、推しメンポイント500ポイントでした。りょうさん、もくもぐ、パクパクさん、なるみさん、ありがとうございました。やったぷー。え、すごい、みんな足し当たらずに違う方と。ありがとうございました。当たらなかった？なんでやろう。ま、今日当たらなくても次の日当たれば。ミサンガ作り終わったらまた品並びいっぱいしたいから。当たりたかったね。すごい。テケノさん。ムッキーですか。34秒ムッキー。そう、ちょっとミサンがしてる。出題してなくしてたの、ミサキちゃん。当て方らない。最下位の奇跡ゲットしました。お、4月11日ぶりの。もう5月になっちゃった。ムッキーですね、みんな。みんなムッキーになりました。高尾さん、こちら、ここで終わりです。
んまりしないもんな最近。すごいみんな、私逆にメンバーさんと本当に当たってない、本当に一番最初の頃しか当たってない。なんでやろう、みんなすごいね、私本当に当たらんのよね、なんでやろう。本当ですか。そう、あんちゃんと本当に一番最初に当たったんですよ。お、ありがとうございます。初めて対戦できた。でもめっちゃ当たった。私なんでやろう、全然当たらん。逆に販売休止してたの、つらい。いやでも34秒でメンバーに当たる人もいっぱいいるんですよね。そっか、狙ってる時は当たらない、当たらなかったね。キリーさん狙ったら狙ってるのか。え、メンバーさんも狙ってるの。サイズ気になるだけでも OK。 シミサラ当たりたいな。そうだね、普通は秒数まで指定しないのかな。木野さんだった。そう、30秒プー、プーって言ってみて。もう期待しない。めっちゃ落ち込んでるやんみんな。最後に撮った。あらら、嬉しすぎて忘れてた。あ、みんなもう秒数あるのか、0秒とか。え、すごい、今やったらほらやっぱり当たって、当たるんだみんな。笑われた。そう、34秒。そう、なんかどんどんみんなオーディション番号でになってきましたね。もうみんな指定してるんだ、すごいなみんな。おやっぱね、では終わりまする。